今日はちょっと前もちょっとやったんだけど、この右手の感覚を右手のこのグリップに当たる部分、グリップ部分、こいつで安定感を今日作ります。そう、これはどういうことかって言ったら、ココルちゃんが例えば全部こうやってモグラ叩きのモグラ出すでしょ、ココルちゃんはパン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 ってモグラ叩きはどこでもできるじゃん、ってことはどういうことかって言ったら、僕らの右手は全部自分の思う通りに道具を持っていけるわけでしょ、そうでしょ、そう。でもゴルフってなんか知んないけど手使うなとか、これをちっちゃいフェース面がちっちゃいからやっぱり固定してこういう風に使いたがるでしょ、そう。でもコールちゃんはだいぶこういうリリースも分かってきてるし、コッキングもこういう使う重さっていうのも分かってきてる、そう。だからここを使うんだけど、さらにこの右手だけのこの感覚に、手のひらと指で当たる部分、ここの感覚に全部思いを委ねると、例えばドロー、超ドロー、スライス、フェイド、低い球、高い球、わかる？全部ここでコントロールできるよってこと。ちょっと今日自己啓発セミナーみたいなもんで、わかる？そう、あ、そうだよねって思ってほしいわけ。単純に、この空いてるスペースにコーチの左手を軽く添えます。左手を死に手にします、今日は一回。一回。そんなことあるんですか？ 100-0。そう。これでパンパン。同じように、ちょっと出玉こっち。はい。そう。はい、出玉左。左手が右手を邪魔してない。そうそう、右手で打ってる感じ。はい、ストレート。そう。で、大きく振ってって、だんだん。振り幅だんだん大きい。右手だけで、ドーン。そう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 。そう。そう。で、ドローだから、ちょっとこういう感じ。右にちょっと出すか。そう。左手死にて。そう。で、ちょっと噛んでるでしょ？ちょっと噛んでる。噛みました。じゃあ次右手で修正するの。なんで右手でもうちょっとここに落ちてるからここに落とそうっつって、ボールかボールの先ぐらいに。そうで、コールちゃんの右手は自由だから実はすぐできるわけ、修正が。ほらすぐできるでしょ、右手。わかる？こんな風に右手を使ってないわけ普段。そう、いいよ。はい、もっとバンバン振ってって今度。そう、こんな高さ変わってもこうじゃね、はい、ボールだけ、ボールだけ、そうそう、できるってことは、私の右手は実は上下左右何でもできるってこと。そう、でもできないと思ってんの、ゴルファーって。で、思ってない？思ってるでしょ。例えば、そう、要はフェアウェイバンカーとか、例えばディボット埋まってたら、出たら、うわ、うわすごい出たと思うでしょ。そう、でもプロたちは出るもんだと思ってる。それは何なのって言ったら、うまくなるってことは自分のクラブヘッドをどこに落とすかとかが1ミリ単位2ミリ単位でできてるってことなの。ここも落とす。そうそうそう。でもそれを僕らは感覚としてはこれを使ってる、使ってればそれがどんどん養われていくのに、他のことを考えてるじゃん。一番器用な右手を使わないようにってみんなやってるわけ。なんかラフとか行くとどこに落とすとかないですね、うん、ないでしょ。なんかとりあえず打つみたいな。そうそう、とにかく打つ。 ここに入れることは難しいから。そう、難しいし、そんなの上級者しかできないと思ってるわけ。そうそう。でも、そう、僕らが上手くなるって、ゴルフが上手くなるってことは、感覚がどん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 やる年数を重ねるごとに、練習を重ねるごとに感覚が鋭くならなきゃいけないわけ。上4分の1、軽く上の4分の1はほとんどトップ。そう、トップでしょ。できるでしょ。そう。じゃあ今度分厚く入れようよ、こうじゃん。もし。分厚く、もうドーンってターフ取ってこよう。そう。まだ薄いよね。そう。そうするとミスショットが加点になるわけ。次もっと右手の感覚で、ドーン入れていける。そうできる。で、右手でどんどん満振りしていく。右手で満振りしていく。そう。いいよ。で、どんどん振っていく。そう、OK。そう。で、多分下は、コールちゃんいつも言うみたいに、下は止めようもせず動かそうもせず、で今多分ちょっと下がまだ連動してないってことは、ちょっと止めいってるから、そう、下半身の力みを取ります。でちょっとここに出します。そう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 、今は下半身です。で今届かなかったから、もう一回右手の感覚 100-0 にして、そう、右手でちゃんと分厚く届かします。そう、届かせれるんです。そうで、コールちゃんの場合右手が多分手のひらでやるより、もうちょっと指先で引っ掛けとくと、多分イメージしやすい。そう。
両手を持った時にココちゃんはあるとなるとこうなるわけ。ちょっと、うん、右だったらこうやってここの背屈がパッてここに入るのに、そうそう、これこれとこれと、これは同じ。そう、一緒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 。そう、そんぐらい振りたい。もう毎回多分そんぐらい振ったら結構人に恐怖心を与えれる。こんなに振っても曲がんないんですか。曲がんない曲がんない。そうでも曲がんないメカニズムが一緒でしょ。コア変わんないから。これが主従の人は振ったらで曲がりそうだけど、こう開いたりするから。でもこっちの人は変わんないじゃん。軽く振っても軽く振っても早く振ってっても分かる。 上の軌道は変わんないでしょ。だから振っちゃって、どんどん振る練習。下はほっとく。そうそう、そんぐらい振る練習。そう、気持ちいいでしょ、めちゃくちゃ。でしょ。でも振らなきゃいけないと思うほど、そうこうやってやらなきゃってなる。なるでしょ、うん、こうやってやったら遅い感じがするから。そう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 、思うほど、そうなるでしょ、バッて、うん、そう、それを使う必要性が絶対ある。